ナトリウムはねなんかこう油揚げみたいになってることが多いんですけど、何ですかね。ケチケチせずに動画のためにうちの学校に代々伝わる特大油揚げ過去偽を切ってみましょう。おーすごい、綺麗な金属光沢ですね。完璧ですね。金属光沢たまりませんね。もうおーっと反応しブクブクしておやべえ。すごい発火しましたね。もうすごい黄色くて見事な炎色反応ですね。そしてまん丸な火の玉になって転がってるの分かりました？